さてと、俺らも負けてらんないね。ああ、あいつらの戦いと千歳の覚悟に俺たちも応えねえとな。うん、あんなの見せられたら私たちもやるっきゃないよね。おいよ、こっちも燃えてきたぜ。それにやっぱ一番はやるときゃやる男だな。何その顔。へへ、何でもねえよ。ふん、やる気でな。だがあまり前のめりになりすぎるなよ。だね。じゃあ行きますか、キリュウさん。ああ、わかった。村長、なかなかうまそうなものを作ってるな。今日はあんたの口に合うネタはねえよ。毎日ごちそうにありつくのは難しいな。わかるよ。でもあんたのことは頼りにしてる。礼ならちゃんと他のとこよりも弾むからね。それについちゃあんたを疑ったことはねえさ。ここのホームレス街は孫妃の情報源の一つでもあるんですよ。あの村長って呼ばれてる人に町中の仲間からいろんな話が集まるんです。防犯カメラでも取れない情報はやっぱり人の目とか耳で集めなきゃってことなんですかね。お待たせ。うちは村長にいつも世話になってるんでな。少し顔色を伺いしてきた。いいって孫妃。じゃあ行きましょう、キリュウさん。おい、待てよ、サエコ。え？どうかしたの、村長。その人のことは鈴木さんと呼ぶんじゃなかったのか。脇が甘すぎるぞ。ああ、そうでした。人目を避けて生きるのは骨が折れる。ここにはそんな奴らばかりなんでな。あんたの苦労は一言とは思えねえよ、鈴木太一さん。お互い様のようですね。あんたの方が人一倍大変だろう。どうやら有名人だったらしいからな。その点俺なんかはもともと誰からも気にされてなかった存在だ。そんなことないでしょう。本当のことだよ。もし興味があるなら俺の昔話を語って聞かせる。あの、ごめんなさい村長。キリじゃなくて鈴木さんは忙しいから。そうなのか。それなら邪魔するわけにもいかねえな。なんだか長くなりそうだったから思わず断っちゃったけど、悪いことをしたかな。いや、しかし村長のやつ珍しい。どういう風の吹き回しかね。何の話だ。ここの人たちはみんな自分語りをしないからな。実は私ですら村長の過去は聞いたことがない。それを自分から切り出すなんて、何か桐生さんに感じるところがあったのかもな。同じ日陰に生きる者としてってことか。誰か。
キリュウさん。いらっしゃい。キリュウさんとまったりゲームセンターで遊ぶ日が来るなんて思いもしなかったよ。それは俺も同じだ。ここにはよく来るのか？まあたまに一人でリラックスしたい時にね、俺なりの憩いの場所ってとこかな。誰かと遊びに来るなんてないんだけど、あの時キリュウさんを誘った自分に少し驚いたよ。なんだそれは。自分で言っておいておかしなやつだな。キリュウさんといろいろ歩いて話してきたじゃない。今度は俺のお気に入りの場所で話そうかなって。それならお招きありがとうってところか。そうだね、ようこそいらっしゃいました。俺の店じゃないけど、こういう雑然とした空間ってなんか落ち着くんだよね。静かすぎるよりも考えがまとまるし、それに誰も俺を特別視しない平等な空間さ。なるほどね。よし、俺とゲットバスで釣り勝負でもするか。どうしたの急に。せっかく超お気に入りのゲーセンに来たんだ。遊ばねえと損だろう。いいね、キリュウさんも乗り気だ。でも俺めちゃうまいからキリュウさん相手になるかな。言ってくれるじゃねえか。まあ勝負は後でやるとして、今は他にやりたいことがあるんだよね。やりたいこと？キリュウさん、せっかくだしプリクラ撮らない？何？プリクラだと？さあ、お近づきになった記念にさ。あれだけは一人で入ったことなくてね。いい年した男二人で入るよりもお前一人で入る方がハードル低くねえか？低くない、低くない。さあ行こう。お前も読めないやつだな。おお、こうなるんだ。
プリクラなんて久しぶりだぜ。まさか蝶と撮ることになるとはな。あー楽しかった。またいろいろなところに行こうよ。キリュウさんとならまだまだ面白いことができそう。かもな。これからもよろしく頼むぜ。
おう。村長もここに来るまでいろいろあったようだ。それをなぜか俺に聞かせたがってた節もある。あの写真に写っているうちの一人が若き日の村長だったんだろう。どうする、村長の昔語りを聞いてみるか。村長、あの写真に写っていたのはあなたと、もう一人は誰だったんです？ああ、あれは昔俺の上司だった人だよ。同じ町工場で働いてたんだ。もう10年か20年か。どうだったかな？ずいぶん前の話だから。あなたがまだ日の当たる世界にいた頃ですか。あんたも俺もお互い茨の道を生きてるもんだな。ほんの少しボタンが掛け違わなければもっと違う人生を生きていたかもしれん。だが俺らはなぜかこの場所で相まみえている。不思議な一期一会ってやつだ。右に映っている若いのが俺、左が昔の上司だ。横浜の町工場で主任と呼ばれてた。俺は高校を出てすぐに働き出して、主任が手取り足取り仕事を教えてくれたんだ。高校を出てからすぐだとすると相当長いこと働いてたんですね。俺はこう見えても優秀な熟練工だったんだよ。超ベテランのな。が、IT 時代がどうのと聞かされているうちに、どうやら俺の仕事はいらねえものになっていった。その頃から若いもんは採用されなくなったし、つまり何年も前から先細ることは分かってたんだ。だからって他に能のない俺になすすべはなかったがよ。俺が長年かけてやっと身につけた技術は、今はもうその何十倍って速さで大量にロボットがやっておける。当然会社はリストラを進めることになった。そして主任が俺に引導を渡す役だったんだ。辛いですね、それは。あなたにとっても主任にとっても。主任は俺を弟のように思ってくれていた。その首を切らなきゃ自分が路頭に迷う。だったら選択肢は一つしかねえ。俺に解雇を通知することだ。けどよ、その頃には俺だってもう50近くだ。目の前が真っ暗になった。すると主任はな、一緒に工場を辞めて俺の面倒を見てくれるってそう言ってきたんだ。なんだって？どうせ消える運命の仕事だ。俺一人切ったところでそう遠くねえ日に主任自身も切られる。あの人はそう言って笑い、俺と一緒に会社を辞めた。案の定そこはすぐに創業を辞めて潰れたよ。長年勤めた退職金はスズメの涙。俺も主任も家族がなかったのが不幸中の幸いか。それで
ホームレスに。ああ、ここで寝泊まりするようになったが、きっと俺一人じゃあっという間にのたれ死んでたな。主任は俺よりもずっと頭が良くて、すぐにホームレス暮らしにも適応してったんだ。ホームレス狩りをする連中が来ることもあって、そういう時は先頭に立って抵抗した。やがて周りの連中からも人望を集め、最終的には先代から村長の座を譲られたんだ。ここの村長ってのは代替わりするんですか？うん、そうなんだよ。ずっと昔から何代も続いている。この場所でホームレスたちを生活させる代わりに、裏社会の住人たちから頼みを聞かされることもある。主任は村長としてここを守ろうとどんなこともやった。人並み外れた責任感があの人の原動力だった。そして一人で重い荷物を背負い続けて、ある時体を壊した。主任は医者に見せようともしなかったが、多分気づいていたはずだ。重い癌だったと。今あなたが村長でいるっていうことは、つまり主任はもう。7、8年前のことだよ。ある朝声をかけるとテントの中で死んでいた。心なしか少しほっとしたような死に顔でよ。もしかしたらずっと重くのしかかってた俺というお荷物をようやく背中から下ろせたからかもな。だからあなたは主任からここの村長を引き継いだわけですか？ああ、主任がそばにいる間、俺は責任ってもんを背負わされることがなかった。この年になってようやく少しでも主任の感じていた重みを俺も味わう義務があると思ったんだ。村長、俺はあんたが自分の名前を消してまで身を潜めているいきさつってやつを聞かされてはいねえ。ただあんたは病気を治す気もなく、春日のやつを助けようと動き続けているんだろ。まるでかつての主任のようによ。そうかもしれませんね。この先の人生に生きる価値を見出せねえというなら、それもあんたの生き方だ。病気だからって医者にかかんなきゃいけねえって法律があるわけでもねえ。けどもしその考えを変えた時には、この場所を頼りにしてくれていい。ここに俺が村長としているうちは、今後もあんたが身を隠せるようにしてやる。俺は主任に頼り切って甘えていた分、あんたのような人を助けることで返したいんだ。今はそのお気持ちだけいただいておきます。すみません。ああ、そうだな、わかってる。まだやるべきことが山ほど残ってんだよな。けど話せてよかったよ、鈴木さん。長々と昔話を聞かせて悪かったな。悪かっただなんて、感謝しかありませんよ。ありがとうございます、村長。
桐生さん。いい調子だね。文句あるのか？いつでも行けるよ。終わらせる。おう、来たな、桐生。今回はちょっとした報告があってな。少しかかるが、時間は大丈夫か？ああ、大丈夫だ。報告ってのは他でもね、秋山のことなんだ。秋山？何か、あいつの近況が分かったのか？ああ、どうやらいつの間にか日本を出てたらしい。ちょうど東条会と近江連合が大解散した頃だ。だから4年くらい前になるか。秋山のやつ、それっきり。ああ、俺も使えるつては全部使って探してみたが、未だに音信不通だ。で、こいつは噂レベルの情報だが、秋山はシンガポールで何度か目撃されてる。あの国は方々から投資が活発だし、あいつみたいな男には居心地がいいんだろう。そんな長いことを留守にしてるんじゃ、もうカムロ町に戻る気はなさそうか？あいつはずっとお前が生きてるはずだって俺と会うたびに疑ってきてたよ。俺が一枚噛んでいることも察していた。何度もとぼけているうちにいい加減愛想をつかしてったかな。先に秋山と距離を置いたのは俺らの方さ。大道寺との約束ってな、そういうことだ。そうだな、分かってる。俺があいつに文句を言えるわけもね。達者らしいって分かっただけで御の字だよ。もともとあいつに会うのは危険だと思ってたんだ。ヘラヘラしてるようで鼻が利きすぎるからな。いつもみたいにニアミス狙ってお前を引き合わせたら、きっとすぐに見抜かれてた。そうなるといよいよ大道寺も黙ってねえだろう。なるほどな。そろそろ潮時ってわけだ。もう十分やってくれたよ、伊達さんは。太一や和樹、優也たち、まさかの狭山とも会うことができた。またそういうつもりで呼び出したんじゃねえ。逆だ。ここまで来たんだから、もう一歩踏み込まねえか。ん？どういう意味だ？ぶっちゃけた話、大道寺はもうお前が誰に会おうが問題ないと思ってる。俺はそう見てるが、どうだ？実際一派からクレームは来てねえんだよな。まあな。それって一派が俺らの動きに気づいてねえか、もしくは気づいた上で目をつぶってくれているかだ。だったらよ、最後にお前が一番会いたい相手に思い切って会っちまおう。もちろんそれは遥かだよな。
自分が死人になって世間との関係を断ち切る。お前から大道寺に言い出した約束だ。それを自分から破るってのはまあなんていうか褒められたもんじゃねえ。でもよ、待った、伊達さん。ん？なんだよ。この店いつからこんなに静かだった？外からも全然人の声が聞こえてこねえ。もしかして大道寺一派か？いや、見たことねえ連中だ。だが少なくとも一緒に仲良く飲もうってことじゃないらしい。どうした？こっちはいつでも構わねえぞ。来い！後悔すんなよ！かかってきやがれ。調子がいいぞ。合わせるぞ。もうギブアップ？消えろ。行くぜ。くれ。結構調子いいかも。さっさと来い。どうした？来ないの？謝ったって遅いから。よく吠えるね。やりますか。来やがれ。どうした？はぁ？お腹立ててやるよ。ほっ。うわ。恥かいても知らないから。うっ。力の差を見せて。狙う。もうギブアップ？俺の番か。君雑魚じゃねえ。どこ見てんの？ほんで。ここは任せて。合わせるぞ。楽しませてよね。コンビプレイ。強烈コンビプレイね。狙うか。セイ。俺の番。合わせるぞ。遊んでやるの。サポートする。弱い目になっちゃうよ。何者なんだこいつら。ただのチンピラじゃなさそうだったぜ。全員プロの動きだ。まだ終わってなかったか。ん？お前。そこに倒れている連中はハンピン・リューマンの中でも白面と呼ばれてます。金さえ払えば誰にでも雇われるし、ありとあらゆる暴力を受け負ってくれる。なんでお前がここにいるんだ、秋山。この人数の白面に襲われて無事に切り抜けるなんて、そうそうできることじゃありません。そしてさっきの戦いぶりを見れば間違いない。もうおとぼけはなしに願いますよ、桐生さん。久々だってのに冷たいもんだ。口も聞いてくれないんですか。お前がこいつらに俺たちを襲わせたのね。え、今まで伊達さんには何度聞いても桐生さんは死んだの一点張りでしたからね。こうやって現場を抑えないとまたとぼけられちゃうでしょ。だからってお前。じゃあ聞
けば素直に桐生さんのことを教えてくれてました。あ、いや、それはほらね、またこれだ。秋山、お前何を。人をバカにしすぎでしょうが、あんたら二人して。あんたが簡単に死ぬ玉じゃないってな、俺にしてみれば分かりきったことです。案の定、大阪で東条会と近江連合が解散した時は死んだはずの桐生一馬が出てきたって聞きました。きっとも何かしらほとぼりが冷めたんだと思いましたよ。ところがまたそれっきり音沙汰なしです。桐生一馬の復活は都市伝説じみた噂でしかなくなった。俺にも何一つ連絡なし。極道じゃないから部外者ってわけですかね。だったらどうして今日はここに。どうやってこの場所が分かったんだ。神室町にいる友人に頼んで、ずっと伊達さんに変わった様子がないか見てもらっていました。伊達さんならきっといつか桐生さんと接触すると信じてね。そして先日、伊達さんが頻繁に偉人町の特定の店に出入りしてると聞かされました。あとは日本に帰国して最善を尽くした結果、ようやく今俺はこの場所に立っている。次はそろそろそちらが説明をする番じゃありません。なんで俺が死人にならなきゃいけなかったのか、そのことについてか。納得のいく説明をお願いします。この森を呼んでシラを切るのはなしですよ。なあ、もういいだろ桐生。俺はまた秋山に殴られるのはごめんだぞ。まだ謝りませんよ。俺はもう一発行きたかったのをなんとか抑えてんです。よせよ、冗談じゃねえ。わかったよ、全部話す。どうやら俺たちの負けだ、秋山。なるほど、そうでしたか。じゃあ桐生さんは遥ちゃんや春人君を守るために大道寺一派と密約を。ああ、俺は自分を死んだことにして一切の口をつぐむと誠意を見せなきゃならなかった。伊達さんはその約束の場に居合わせてな、証人になってもらったんだ。ずっとお前に事情を話せなかったのは俺のせいだ。責めるなら俺を責めてくれ。責められるわけないでしょう。今度は病気でもう長くないって言うんだから。悪いな。この話をするとみんな文句も言わずにいたわってくれるんだ。やれやれ、やっぱり分かっててやってるんですね。お前こそずっとどうしてたんだよ秋山。俺に挨拶もなく長いことカムロ町を挙げてたろ。ご存知かどうか、俺は女の子に惚れっぽくて、その子を追っかけて気がついたら遠い異国の地です。おかげさまでのんきに羽を伸ばしてましたよ。皆さんがご苦労してるとこ申し訳なかったですね。へえ。けど俺が調べさせたところによると、お前が出国したのは東条会の解散直後だ。あの頃町の浄化を謳った都知事の参詣作戦もあって、組織の後ろ盾がない人間は居場所をなくしてった。となるとお前も警察とかに目つけられて大変だった口じゃねえのか。そう思ってたんなら少しは助けてくれてもよかったんじゃありません。俺の扱う金はグレーゾーンの部分も多いもんでしたね。それを守るために世界中に分散させる必要もあった。で、行き着いた先がシンガポールか。さて、シンガポール？誰がそんなこと言ってるんですよ。え？違うのか？違いますね。だからって本当のことも教えませんけど。なるほど。こっちが秘密を持ったせいで秋山も心を開いてくれなくなった。そんなケチなことは言わねえよな。
ケチで結構。俺は金貸しなんですよ。さっきなんか金で雇ったハンピン・リューマンを差し向けてきた。そういや、孫妃にクレーム入れとかなきゃな。仕事はちゃんと、襲う相手を確かめてから受けろってな。まあとにかくあんたたちにも秘密の事情があって致し方なかったのは分かりましたよ。けどそれでも俺らの中でしょ。一緒に何度も極道を敵に回して危険をくぐり抜けてきた。挙句のけものにされてムカついてないかと言われれば答えはノーですね。もう俺らのことは責めないんじゃなかったのか。だってこっちから頼んだわけでもないのに勝手に重い十字架をずっと背負ってたなんて、水臭いにも程がある。わかりましたよ。もう責めませんよ。その代わりまた近くで見届けさせてもらいます。うん。発端は大道寺の任務だったとはいえ、キリュウさん、またでかい山を踏んでるんでしょ。そんな話を聞いて知らん顔はできません。気持ちはありがたいが、そうなるといよいよ大道寺との約束は形だけになっちまう。そもそもその約束って、もう一生日の目を見ずに過ごさなきゃいけないんですよね。他にやりようがなかったんですか。あったかもな。だがあの時は状況が切羽詰まっていた。俺は死人になって生きたことないんで分かりませんけど、その孤独や寂しさは察するにあまりあります。はるかちゃんやハルト君とも二度と会えないんですよね。そのつもりだ。いや、おい桐生、それについてはさっきも話したろ。もしお前が直接はるかたちに会っても大道寺一派は見逃してくれるかもしれねえ。一目でもいいんだ。約束を守るのは確かに立派だが、いいのか。お前に残された時間はもう。分かってる。だからこそだ。あ？今の俺とはるかたちがあってどうなる。どの道そう遠くねえ日に俺は死ぬ。あいつらにしてみりゃ二度死なれるようなもんだ。どっちにとってもいいことはね。それはどうなんですかね。ん？俺は今日会えてよかったと感じてますよ。ずっと胸に仕えてたもんが溶けて消えました。少なくとも会わなきゃよかったなんてことは断じてありません。あんたさ、キリュウさん、俺の人生を変えるきっかけをくれた人なんです。どん底まで落ちた俺にチャンスを与えてくれた。もちろんあんたは意図してたわけじゃない。そして何の記録もなくしてた俺は、同じ町でどんな敵を前にしても戦う一人の男の存在を知った。だからそうですよ、キリュウさん、あんたは俺にチャンスだけじゃなく生きるための勇気もくれたんです。そんなあんただから俺はこうやってわざわざ見つけ出した特別な存在なんですよ、俺にとっては。そしてきっとはるかちゃんにとってもね。もうよしてくれ秋山、俺はそんな大層なもんじゃねえ。そうなんですか。もしかしたらはるかたちに会えば死ぬのが怖くなる、そう思ってるだけの臆病者かもしんねえぞ。キリュウ、お前、あの堂島の竜にも怖いものがあるんだとしたらそれはそれで勇気づけられます。たくああ言えばこういう器用な野郎だぜお褒めいただき光栄です。心の準備をしておくんだな、キリュウ。この次はゲストとしてハルカを連れてくる。もしかしたらハルトも一緒にな。本気なのか。出なきゃこんなこと口にできるか見直しましたよ、
伊達さん、俺にできることがあれば言ってください。そうかい。じゃあとにかくこれで仲直りの乾杯でいこう。いいですね、そうこなくちゃ。まあとりあえずな。チラシ寿司バー銀車輪、こんな店あったかな。へえ、らっしゃいらっしゃい。食いねえ食いねえ、寿司食いねえ。この声はてやねえ、寿司食いねえ、ごとんです、どすこい。何やってんだあいつ。お客さん、まずい。今週初めてのお客さんだ。どうぞどうぞ。ん、うん、鈴木です。野垂れ死んでるのかと思いましたよ。まさかこんなとこで再会できるとは。っていうか、どうしてこの店が分かったんですか。あ、いや、小雪に聞いてな。なるほど。さあどうぞどうぞ、食いねえ食いねえ、寿司食いねえ。お邪魔します。久しぶりです、キリュウさん。15、6年ぶりですかね。もうそんなになるか。時の流れは早いな。伝説のキャバ嬢がチラシ寿司屋になってるくらいだからな。びっくりしましたか。さすがに驚いた。どうしてまたチラシ寿司屋を。いや、小さくてもいいから自分で飲食店を開きたいなってずっと思っていたんですよね。でも私、得意料理ってチラシ寿司ぐらいなので。どうせなら自分の得意なフィールドで勝負した方がいいって言いますし、だからね。なるほどな。いいんじゃねえか。自分で一生懸命稼いだ金で夢を叶えたわけだ。すごいじゃねえか。で、店はどうなんだ。儲かってんのか。それが全然。チラシ寿司の味には自信があるんですけどね。チラシ寿司とお酒が合わないのかな。どうだろうな。だが、お前伝説のキャバ嬢だったんだろう。当時の客とかを呼べばいくらでも流行るんじゃないのか。いや、それも手としてはわかるんですけどね。なんか主義じゃないと言いますか、違うなと。ほう。だって私目当てのお客さんで店が埋まったらチラシ寿司がかわいそうじゃないですか。ママが作るものなら何でもいいよみたいな感じで店を繁盛させるのは、チラシ寿司屋というフィールドで戦う以上違う気がするんですよね。スナックとかそういう接客主体のお店ならわかるんですけどね。私の店はあくまで主役はチラシ寿司なので、人脈じゃなくチラシ寿司の力で流行らせたいんです。なるほどな。
雪らしいな。そうですか。ああ、天然で抜けているように見えて、実はきちんとポリシーや熱意を持っていて流されない。お前らしい考えだと思うぜ。フォーシャインだって10年以上もトップをキープするには時代の流れに乗ることもそうだが、乗らずに流されないことも大事だったはずだ。それができたからナンバーワンで居続けられた。ユキには経営者に必要なそういう軸があるのさ。多分な。そうですか。ぐその怪しい笑い方も相変わらずだな。まあでも結果として全然流行ってないのは事実ですからね。毎日暇で暇でしょうがないですよ。小雪は、雪さんは毎日忙しくて大変みたいですよとか言ってたぞ。あいつに嘘ついてんのか。だって新たな挑戦をしてくるわとか短歌切って出て行ったのに、めちゃくちゃ暇してるなんてかっこつかないじゃないですか。変に心配かけてもあれだし、客がいないなんて言ったら小雪ちゃん毎日通ってくれちゃいそうだし。まあ確かにな。小雪は雪のことが大好きだからな。今も昔もそこは変わってなかったぜ。嬉しいな。こうやって新しいことにトライできるのも小雪ちゃんっていう信頼できる後輩がいたからですからね。感謝してます。でも小雪ちゃんは頑張り屋さんだから、頑張りすぎて倒れないか、それだけ心配ですけどね。ああ、それなんだが、なんだか今大変そうだったぞ。え？そろそろオープン初日を迎えるらしいんだが、他の嫌がらせもあって人手が足りていないらしい。小雪が一人で奮闘してるみたいだが、新店舗はそこそこ広さもある。客が押し寄せる初日をうまくさばけるか、はあ、少し心配だな。あいつ自身も体調があまり良くないみたいだし。そうなんですか。言ってくれればいくらでも手伝うのに。あいつはいつで心配かけたくないんだろう。それにユキさんは忙しいから足を引っ張らないようにしたいんだと。マジで本当に全然忙しくないのに、私が見え張ったせいですね。悪いことしちゃったな。キリュウさん、私小雪ちゃんを助けに行ったらダメですかね。うざがられますかね。小雪が助けに来たお前をうざいと思う子かどうか、その答えを一番よく知っているのはお前だと思うぜ。キリュウさん、そうですね、ありがとうございます。水臭いのはなし。困った時にはいつでも助けに行く。だって小雪ちゃんは私の大事な仲間ですもん。私準備してカムロ町に行ってみます。キリュウさんもよかったらフォーシャインの初日顔出してくださいね。わかった。よし、久々におばさん頑張っちゃうぞ。
物は試しだ。気分を変えるか。何を選べばいいんだ。俺に似合うのは、いろいろ試してみよう。何だって着こなしちゃうわよ。何見てんだよ。ぶっ潰してやる。覚悟してよね。私の番。楽に死ねると思うな。俺の番か。目障りだ。追撃する。とりあえず危ねえ。結構調子いいかも。で、やりますか。来ないのか。さっさと戻らせてやるよ。恥かいても知らないから。遊んでやるよ。もうギブアップ。やるか。痛めつけてやるよ。相手してやる。よく吠えるね。かかってきなよ。仕留める。ここは任せて。私も狙う。好調だ。よし。わしはザハンズ。抑えるに。覚悟してよね。やるか。ここは任せて。よく吠える。そう、まくおれば。さてと、さて、もうギブアップ。ランカヤラチンシオイ。さっさと来い。容赦しない。くれ。私の番。合わせろ。くほえ。相手してやる。せや。俺の番か。叩き潰す。
よし寝てるわ。結構調子いいかも。容赦しない。俺の番くらいなよ。恥かい必死がないか。しびれしびれる。調子がいいぞ。私は仕留める。しつけの時間。しびれ。ここは任せて。遊んでいる。ほら相手してやる。よくほえ。見せてあげる。いっけ。動けない。でっ。かかってきなよ。そう。もうギブ。やりますか。さっさと来い。目障りだ。どこ見てんの。任せて。悪くない気分だぜ。何見てんだよ。後悔すんなよ。いつでも行けるよ。私の引かねえぞ。俺の番か。よく吠えるね。ここは任せて。さてと、もう容赦しない。はっ。俺の番。でやっ。まだ終わりだ。ありすぎ。人生これ成長ってな。よし。絶好調かも。さあ、先を急ぐぞ。いくらでも戦えるわ。お宝の予感。開けてみるか。やったぜ。
体は万全だね。調子出てきたぜ。あそこに何かあるな。お宝の予感。ねえ、あれなんだろう。行ってみない？開けてみるか。開いた。ぶっ殺してやる。遊んであげるよ。調子がいいぞ、私はさ。どうかだ。どうした。もうギブアップ。楽に死ねると思うな。どれどれ。結構調子いいかも。来ないのか。で？やめるな。行くぜ。追撃する。やりますか。相手してやる。かかってきなよ。せい。死ねる。恥かいても知らない。どうした？体が重い。まあこんなもんだ。よし。いい感じだよ。若い頃を思い出すのは。消えがれ。やるぞ。よく吠えるな。力の差を見せて。これじゃ。どうした。なめんなよ。楽しませて。もうギブアップ？脇が甘いな。で、どうした？俺の番か。愚か者。寝てるわ。結構調子いいかも。さて、やるぞ。よく吠えるね。見せてあげる。いくぜ。やりますか。よし。相手してやる。狙うか。止まらせてやるよ。ほっ。覚悟しねえ。よいしょ。ほっほっほっ。よっしゃ。てや。調子がいいぞ、私。行くぜ。かかってきなよ。
終わらせる。数が上がったね。まだまだ強くなれそうだ。絶好調かも。あそこに有益なものがありそうだぞ。しのげるかな。何も見えねえ。よく覚える。元気出てきた。やりすぎる。仕留める。
お宝の予感。よし、先に進むぞ。悪くない気分だぜ。まだまだいけるわ。ん？あそこに何かあるな。私はどうした？もうギブアップ？こいつを食らうといい。かかってこいよ。結構調子いいかも。かかってこいよ。行くぜ。遊んでやる。よし。うん、俺の番。やるのか。ここは任せて。俺の番か。楽しませてくれよ。来てきなよ。やるか。どうした？コンビプレイ。もうギブアップ。ここは任せて。勘違いだな。相手してやる。目覚めるんだ。かかってこいよ。今日は虫の居どころが悪いんだよ。どうぞ。よく吠えるね。見せてあげる。行くぜ。ここがお前の墓場だ。ついてこれるか。加減しねえぞ。恥かいて知らない。楽しませてよ。もうギブアップ。どうどうしようま。今日は虫の居所が悪いんだよ。関係だな。どこ見てんの。よーどうやりますか。行く。センキュー。バイバイ。調子がいいぞ、私は。俺の番か。結構調子いいかも。相手してやる。容赦しない。
俺の番。恥かいて死が。どうした？力の差を見せて。関係だな。もうギブアップ？止める。行くぜ。セクエまだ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 いい男になっちゃった。見とれないでね。よし、まだまだ余裕だよ。ねえ、あれなんだろう。行ってみない？さあ、先を急ぐぞ。あそこに有益なものがありそうだぞ。開けてみるか。やったぜ。おい、お前覚悟しろ。かかってきやがれ。調子がいいぞ、私は。楽に死ぬと思うな。結構調子いいかも。謝ったって遅いから。俺の番か。やりますか。追撃する。どこ見てんの。まあ、こんなもんだ。我现在很痛苦。后给你打乱。後悔するなよ。私の番。協力して。楽しませてよね。もうギブアップ？手数がいるな。シンプルについてこれる。加減しねえぞ。叩き。よく吠えるね。止め！ここは任せて。あと全部行くなよ。
俺の番。目覚まりだ。はっ。やるか。覚悟できてる。もう止める。落ちる。いる。ボンベ。何。相手にならねえな。いい感じ。あの人。ここがお前の本気的だよ。力の差を見せて。やっ。やっ。やめろ。ここは任せて。もうギブアップ。ほら、のしの居所が悪いんだ。ほら、こっちですよ。ここで決める。寒気が。俺の番か。どこ見てんの。サポートする。やりますか。墓場です。任せて。なんだ。覚悟できてる。よく吠えるね。どうした。寒気が。遊んでやろうか。調子がいいぞ。私もうギブアップ。楽しませてくれよ。どうやって始末した。こいつを食らうという。恥かいて知らないか。調子出ないな。楽しませてよ。やめてください。体が重い。こいつで問題ねえぜ。さっさと来い。これだ。力の差を見せて。サビどうした。いった。テンション下がって。気取りしねえな。終わらせる。調子がいいぞ、私は。さっさと来い。ありがとう。どうか私は買ってやるよ。よし、先に進むぞ。開けてみるか。開いた。お宝の予感。ん？あそこに何かあるな。楽しませてくれ。いつでも行けるよ。私の番。協力しちゃう。いや。
行くぜ。ここが天理だ。結構調子いいかも。もしよう。やりますか。済ませてくれよ。もうギブアップ。楽に死ねると思うな。死ねる。ここ俺の番か。ここは任せて。さてと、よく吠えるね。コンビプレイ。俺の番。よそ見すんなよ。かかってきなよ。今日は任せて。面白いとこだわ。立て直さないと。どうやらお前のバカバカでしょうか。行くぞ。もうギブアップ。結構調子いいかも。行くぜ。今日は虫の居所が悪いんだ。やるのか。やりますか。かかってきなよ。ここがあなたの墓場です。なんだよ。ほっ、覚悟しなよ。よいしょ。ほっほっほっ。相手してやる。傷が深いか。まだ強くなれるだろ。勝負あったな。よし。あそこに有益なものがありそうだぞ。俺は今機嫌が悪いんだ。やってやろうじゃねえか。おい、しょうがないと。傷が深いか。もうギブアップ。行くぞ。お前無理をしすぎたか。調子出てきたぜ。
なら安全なんじゃない？ちょっと休憩していこうか。いい感じ。
いらっしゃいませ。ありがとうご。
いらっしゃいませ。いただきます。いただきます。このロブスターのグリルは絶品だな。香りも実にいい。ああ、だが一番には食わせられねえかもな。なんだ、春日と喧嘩でもしているのか。ちげえよ、意地悪で言ってんじゃなくて、あいつナンシーっていうザリガニ飼っててめちゃくちゃ可愛がってるからさ。そういうことか。だがさすがに料理と混同したりはしないだろう。これは食材だぞ。まあそうなんだけど、もともとホームレスが食おうとしてたザリガニをなぜか身を挺して守って、いや、なんだったら寿司折りと交換してやっと手に入れたのがナンシーらしくてな。そもそもが食材だったのか、なぜにそこまでホームレスのザリガニに肩入れしたのかわからんが。そういえばあいつハワイにもそのナンシーを連れてきてたぞ。めちゃくちゃ可愛がってるじゃないか。だとしたらやはりこれは食わせない方がいいのか。そういえば春日って好きな食い物何なんだ。何でも食べそうなイメージはあるが。伊勢海老。じゃあ何食わせても大丈夫だな。ああ、いらん心配だった。ごちそうさま。ありがとうございました。いらっしゃいませ。いただきます。はあ、疲れた。やっと座れるぜ。はあ、さっぱりさっぱり。ちょっとおしぼりでそんな顔拭くのやめてよ。ここ結構お高い店なんだから、それなりの振る舞いしてよね。へいへい、失礼しやした。でもよ、よく考えたら上品な振る舞いってどうすりゃいいんだ。別に普通にしてたらいいだろう。いや、その普通ってのが難しくねえか。人によって違うし、この言葉遣いも実はもっと丁寧にするべきかとか。難波君、それ考え続けていくと、あれ呼吸ってどうするんだっけって疑問を持ち始めるから気をつけなよ。おいおい、変なこと言うんじゃねえよ。ちょっと考えちゃったじゃねえか。でも確かに場所に合わせてある程度言葉遣いも気にした方がいいかもね。例えば？このフランスパンカリッと香ばしくて美味ですわとか。え？今のボケたの？ボケてないわ。急にパッと言葉が出てこなかったの。まあフランスパンはさておいて、言葉遣いや振る舞いも場所によっちゃ気をつけた方がいいんだろうな。あまり俺が言えた口じゃないか。じゃあそのスタート地点として、ここではお上品な会話をしようか。そうね、そうしましょう。だな、お上品に。うん、喋れよ。ごちそうさま。ありがとうございました。
もしもし。伊達だ、桐生。大事な話がある。今時間作れるか。準備ができているならすぐに来てほしい場所がある。どうだ。ああ、大丈夫だ。よかった。ドンピシャのタイミングだ。じゃあこれからセレナに来てもらう。セレナ。カムロ町まで来いってことか。じきにそこへ秋山がゲストを連れていく。俺がお前に会わせたい最後のゲストだ。誰かわかるな。本当に遥なのか。春とも一緒だ。沖縄から出てきてもらった。まだお前が生きているとは伝えてないが、あいつらもきっと喜ぶ。お前以上にな。伊達さん、あんたいつからそのつもりだった？ん？あんたの目的はずっと最終的に俺と遥を合わせることだったんじゃねえのか。だがこいつは誰がどう見ても大道寺との約束を破ることになる。苦情があるなら後で聞く。とにかく今は後先なんか考えずセレナに行け。これが最後のチャンスだ。行かずに後悔するより行って後悔しろ。いいな、必ず行くんだぞ。これが最後のチャンスだ。行かずに後悔するより行って後悔しろ。いいな、必ず行くんだぞ。もしおじさんに会えたらどうするですか？なんでそんなことを聞くんです？秋山さん、どういうことなんですか？今日は伊達さんと集まるだけじゃ。例えばの話だよ。俺はずっと言ってたよね。あの桐生さんが死んだなんて全然信じられないって。だからもし桐生さんが生きていたら、きっと今日みたいな日にフラッと現れるのかも。はるかちゃんとはるとくんがカムロ町に来ているこんなタイミングだね。もしかして来るんですか？おじさんがここに。そうだよって言ったらどうする？また元の質問に戻っちゃうけど、もしもおじさんがここに来るなら、生きてまた会えるなら嬉しい。でも嬉しいけど、私はきっと自分たちの弱さを思い知らされる気がする。え？私や朝顔にいた子供たちは、おじさんが死んだと言われてからもう何年も経ちます。おじさんがもし万が一生きているにしろ、天国にいるにしろ、おじさんに見られて恥ずかしくないように支え合ってきました。中にはもう自分の力でお金を稼いで立派にやってる子もいます。
みんな、いつもおじさんの強さに憧れて、くじけそうな時にも歯を食いしばってきました。だから、おじさんに会いたいって気持ちを、私は簡単に口にすることができません。多分、この先もずっと。そんな、はるかちゃん。強くなったんだな、はるか。さすが弓の娘だ。お前ら大道寺一派か。ずっと監視の目は光らせていましたよ。花輪は死んでも我々は健在です。あなたの余命がわずかであることから、我々もつい手綱を緩めすぎてしまった。何をしても見逃してもらえると勘違いさせてしまったように思いますよ。何が言いて。あなたのお友達伊達刑事のことでお話が。約束を破ればペナルティがつく。ただそれだけの簡単な話を彼が理解してくれないんです。まったく困りました。ですからあなたからちゃんと諭していただけませんか。そうすれば今回のことは全て水に流しますよ。お前ら伊達さんに何をした。彼のところへご案内しましょう。伊達さん。おい、大丈夫か。伊達さん。桐生一馬の名を葬る代わりに、大道寺一派はあなたやあなたの近辺の脅威にならない。伊達刑事もその約束を交わす場に立ち会った人間です。ペナルティを受けるのは覚悟の上だったでしょう。お前なんだ伊達さん。よう、どうだった。はるかに会えたのか。よかったですね伊達さん。桐生さんがもし沢村はるかと会っていたなら、この程度では済まなかった。今頃あなた東京湾で魚の餌になっていましたよ。お前会わなかったのか。なんで。あいつはもう自分の足で立っていた。俺の出る幕じゃねえ。それが分かっただけで十分だ。あんたのおかげだよ伊達さん。ありがとな。いくら感謝しても足りねえ。キリュウ、カタキュ、俺が取らせてもらう。頭を冷やしていただきましょうか。先に約束を破ったのはあなた方です。我々にそんな目を向けるのはお門違いですね。伊達さんは言っていましたよ。あなたの命は残りわずか。だから最後くらい好きにさせてやってくれと。最愛の人と一言別れの挨拶をするだけだと。笑わせてくれますよね。あなたはもう桐生一馬ではない。
これまでの人生は抹消された。約束は約束です。さあ、あなたの口で改めて言ってください。桐生一馬はもう死んだとね。それが我々と交わした約束のはずだ。あんたは随分組織の意向に忠実らしいな。同情する。どういう意味だ。俺はハワイからずっと大道寺の任務で動いていて、そいつはまだ完了していない。だから当然あんたに俺を殺す許可は出ていないだろ。俺を止めるには殺す覚悟がいるのにな。おい、今のが俺を殺せる最後のチャンスだった。組織のことを考えて一瞬判断が遅れたせいだ。お前らこれから俺のダチ以上に痛い目を見る。だから同情すると言ったんだ。あんたは取り返しのつかないことをしてるぞ。とんでもない間違いをしでかした。終わりだ、キル。ぶっ殺してやるよ。さて、始めよう。私の番。かかってきなよ。さっさと来い。なんだ。よく吠えろ。もっと楽しませてくれよ。ほら来いよ。かかってこいよ。どうした。脇が甘いな。しつけの時間。しびれろ。行くぜ。おいおい、もう終わりかよ。もうギブアップ。やるぜ。ほら来いよ。恥かいて知らない。終わらせる。どうしよっかな。さて、よく吠えろね。もっと楽しませてくれよ。見せてあげる。いや、目立っちゃおうかな。ああ、遊んでやる。相手してやる。かかってきなよ。くらいなよ。調子がいいぞ、私は。どうした。サポートする。俺の番か。覚悟できてる。もうギブアップ来ないのか。ほら来いよ。寝てるわ。バッチリバッチリ。ほんで私の番。まあ、まだ強くなれるからな。まだまだ強く。生きてるな、伊達さん。重病人のお前より先に死ねねえさ。すまねえ。あんたをこんな目に遭わせたのは全部俺のせいだ。こうなることも予想はできたはずなのに、あんたに甘いちまって遥にも会おうとした。相手が誰だろうと自分から言い出して約束を破った。そのツケをあんたが払わされたんだ。何度も言ってる。俺が好きでやったことだ。来るな。俺を殺しても組織には隠しきれんぞ。安心しろ。
殺しなんてしねえよ。今回の件は全て俺に非がある。お前らのミスは俺じゃない奴に資料を吹かせたことだ。それさえなきゃ俺は何をされても文句なかった。そんな戯言で自分を正当化できるとでも？いや、だがあいにく謝って責任を取ろうにも俺にはもう何もない。できることはせいぜい約束をし直すことだけだ。俺はもう二度と遥や他の友人たちに会おうとすることも連絡を取ることもない。清流会やパレカナの件が片付いたら春日たちの前からも姿を消す。そう誓うよ。伊達さんと会うことももうない。キリュウ、今度あんたが大道寺を軽んじれば真っ先に伊達刑事が死ぬことになる。そう肝に銘じておけ。我々はそれを伝えに来た。まったくそんな役回りだったよ。ああご苦労なこった。手当てできるところまで送らせてもらうよ。だがあんたともこれで最後になる。この年になってまだこんな目に遭うなんてな。ああ、もう無理はすんなよ、伊達さん。せめてお前が遥と別れを済ませてたんなら痛い目見た甲斐もあったんだがな。ふん、本当にいいんだ。実際俺の気分は晴れ晴れとしているよ。子供を育てるのは独り立ちさせるためだ。遥や朝顔の子供たちはもう十分強い。俺から教えられることはこれ以上何もねえし、そいつを見透かされる前に消えるのがいいんだ。潮時だったんだよ。俺が広島で死んだとされたあの時がな。そういやな、さっきセレナにいる遥と秋山には連絡したんだ。俺は交通事故に遭ったから遅れるってな。交通事故か。確かにその面じゃ他に説明がつかねえ。驚いてたよ。特に秋山はお前が来ねえと察して後で俺にいろいろ聞いてくるだろう。俺が詫びてたってそう伝えといてくれ。そいつはお前の口から聞きたがるはずだ。絶対またすねるぜあいつ。ああ目に浮かぶな。もう行くよ。そうか。気分が晴れ晴れしてるって言ったよな。もうこの世には何の未練もなくなったってか。だったら俺はそんなつもりじゃなかった。どんな病気だろうがお前は受け入れすぎてるよ。悟ったような顔して死ぬことを怖がってねえ。けどな、最初から勝てねえと決めてかかるのは
だが俺の知ってるお前じゃない。勝ち目のない戦いでも前に進み続けるのが堂島の竜じゃねえか。病気と戦って勝つ確率は何パーセントだ。ゼロよりはほんの少しでも高いはずだぜ。そうだな、確かにそうだ。この何日かで昔のお前を知る連中と何人も会った。みんなお前の戦う背中を目に焼き付けてたろ。人生の辛い時もそいつを思い出すことで自分を奮い立たせてたんだよ。彼らはこの先もきっと上りのきつい坂道を前に足を動かすことをためらう場面が来る。そんな時にもし桐生一馬が死という壁にさえ立ち向かったと聞いたら、きっと勇気をもらえるはずだ。お前にはそうやって周りを励ます力がある。いや、戦いを続けるのは今までずっと強さを示してきた者の義務じゃねえのか。俺はそこまで言われるほど強くねえよ。だってさ、あんた俺を買いかぶりすぎだ。そんな弱々しい声出したって無駄だ。俺はお前を一番長いこと間近で見てきた。お前が波の男だと思ってたらこんな無茶言わずにそっとメイドに見送ってやるとこだったよ。だけどな、お前のことをそうやすやすとは諦められねえ。なんせ俺にとっちゃお前は人生で一番の親友だ。ありがとな。あんたが今くれた言葉、今日まで俺にしてくれたこと全部心から感謝する。確かに俺はもっとあがいていいのかもな。もう少し生き続けていいのかもしんねえ。だが自分の名前すら名乗れねえ妖精だ。そんなもんのために戦う価値があるのか。生きてさえいれば絶対に希望はある。何が起きるかわからねえ世の中だ。お前が諦めない限り桐生一馬は戻ってこられるよ。要は意志の問題だ。いつかあんたのその思いに応えられたらいいな。本当にそう思ってる。今はそれで十分だ。まだお前にはやるべきことがあるんだろう。春日一番に力を貸しているって、あいつも手のかかる男だからな。アバよ、達者でな、伊達さん。ああ、アバよ、桐生一馬、俺の親友。Right.
いらっしゃいませ。ありがとうございました。それでは、思い出せ。からの予感。開けてみるか。やったぜ。
見てえな見てえな。遊んであげるよ。力の差を見せて。相手してやる。楽に死ぬと思うな。無駄だ。状況だけ変わってる。ことになっちゃった。よう、ユキ。あ、キリュウさん。初めて見ました、フォーシャイン東京。本当にフォーシャインが東京に進出するんですね。潰れそうになっていた自利品の弱小キャバクラがここまで来たと思うと感慨深いです。お前は関東進出には反対だったんだろう？ううん。反対じゃないですよ。ただ勇気がなかっただけ。フォーシャインという大切な場所をもし失敗して失ってしまったらどうしようって、それでできなかっただけだから。小雪ちゃんはすごいですよ。ちゃんとリスクを背負って勇気を持って踏み出した。結果はどうなったとしても彼女の一歩は尊いです。そうだな。やあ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 、この前はよくもやってくれたな。誰です？お友達ですか？そう見えるか。オープン初日は店の未来を占う最重要日、その門出をぶち壊しにやってきたぜ。ユキ、下がった。こいつらに東京の厳しさ今度こそ教えてやるぞ。行け！牛津が走る。さて、始めよう。やる。サポートする。ほら！ビリビリする。行くぜ！楽しませて。もう。私の番。私も狙うか。はい、やめろ。目立っちゃおうがない。追撃する。どこ見てんの。私の番。協力しちゃうよ。コンビ協力しちゃうよ。来い。俺の番か。どうしよっかな。スリー！惜しかったね。ありがとう。人生これ成長。やっぱりダメだった。さて、軒先の掃除は済んだな。店内の様子を見に行こう、ユキ。はい。こんにちは。すみません、まだ開店前で。って、ユキさん。やっほー、小雪ちゃん。なんか大変だって聞いたから手伝いに来たよ。もし邪魔じゃなければだけど。邪魔だなんて、そんなわけないじゃないですか。でもお店が忙しいんじゃないですか。ああ、それなんだけどね。めちゃくちゃ忙しくないの。見張ってただけ。すまんすまん。あ、本当なんですか。ああ、本当だ。本当に暇そうだったぞ。耳が痛い。ユキさんがいないと私やっぱり寂しくて。小雪ちゃん、私も会いたかったよ。よく頑張ったね。さて、そろそろ開店だろ。準備をしないといけないんじゃないのか。そうでした。ユキさん、お手伝いお願いできますか。
もちろん。じゃあ久々にキャバ嬢モードに変身しちゃいますかね。うわあ、超楽しみです。さささ、こちらへ。ちょっと待っててくださいね、キリュウさん。ああ、お待たせしました。どうですかね。綺麗だ。本当に素敵です。ユキさんがいれば100人力です。でも今日はオープン初日でしょ。回すにはエース級がもう一人くらい欲しいところね。誰かいますかね。エース級キャバ嬢か。一人心当たりか。え、本当ですか。お願いします、紹介してください。わかった、聞いてやるよ。何かと思ったら、まさかキリュウさんにキャバクラに呼び出されるとはね。このお方は。ああ、俺の仲間でサイコっていう。横浜でキャバのママをやってる。小雪です。サイコさん、わざわざお呼び立てしてしまい申し訳ありません。ユキです。キリュウさんとは昔からの知り合いで。ユキ、小雪、もしかして蒼天堀ナンバーワン店舗フォーシャインの伝説のキャバ嬢ユキさんと小雪さんですか。え、あ、はい、まあ。あ、すごい、本物。ユキさんの出したキャバ経営の本めちゃくちゃ読みました。それはどうも。お前、いつの間にそんなの出してたんだ。いや、成り行きで、若気の至りです。でも、こんな風に読んでくださる方がいたなんて嬉しいです。あの、サエコさん、私たちオープン初日なんですけど、諸事情で人手が足りなくて。申し訳ないんですが、お手伝いいただけませんか。お礼はさせていただきますので。もちろん、私でよければ勉強させていただきます。ユキさん、小雪さんと一緒に店回せるなんて光栄です。やった、ありがとうございます。これでなんとかキャストは足りそうか。はい、キリュウさんのおかげです。でも、もう一つだけ足りないポストがありまして。まだ足りないポスト。まさかいやー、やっぱりキリュウさんは黒服が似合いますね。懐かしいな、この感じ。あの頃を思い出しますね。素敵ですよ、キリュウさん。すみません、男性スタッフも足りてなくて。今日はよろしくお願いしますね。っていうか、キリュウさん、フォーシャインの黒服もやってたんですか。なんで。これだけ長く生きてるといろいろあるんだよ。まあ仕方ない、乗りかかった船だ。どうせやるなら派手に出航するとしよう。はい、そろそろオープンの時間です。よし、行くぞ。フォーシャイン東京、オープンだ。ありがとうございました。
ありましたね。大盛況だったわね。さすが関西の名門フォーシャイン。みんなお疲れ。よく頑張ったな。キリュウさんもお疲れ様でした。ユキさんもサエコさんも本当にありがとう。今日を乗り切れたのは皆さんのおかげです。私、ユキさんからオーナーを引き継いで、オーナーが変わったからフォーシャインはダメになったとか言われたくなくて、だから焦って関東進出をしたり、結構無理をしてしまったのかもしれません。なんか巻き込んでしまって申し訳ないです。私ももっとユキさんみたいにうまくできればいいんですけど、力不足でごめんなさい。小雪。何言ってるの小雪ちゃん。あなたは私がひよったことにも勇気を持ってトライしたのよ。それはとっても素晴らしいこと。私にはできないことだわ。確かに私にできて、あなたにできないこともまだまだあるのかもしれない。でも私にできなくて、あなたならできることも星の数ほどあるはずよ。だから小雪ちゃんは小雪ちゃんらしく、あなたにできることを精一杯やればいい。私の真似なんかしなくてもいいの。そんなことしなくてもあなたは魅力的だし実力もある。私が保証するわ。だから自信を持って自分の好き勝手輝きなさいね。ユキさん。ユキさん。おっと。素敵な人ね。伝説のキャバ嬢と言われるのも納得だわ。ああ、俺もそう思う。皆さん、今日は本当にありがとうございました。これからうまくやっていけそうか。はい。キリュウさんのおかげで嫌がらせもなくなりそうですし、一生懸命大好きな放射員のために私なりに頑張っていきます。もしよかったらまた遊びに来てくださいね。サエコさんも喜んで。小雪ちゃんファイト。なんだか負けてられないな。私もお店頑張らなくちゃ。そういえばユキさんのお店って何なんですか。ずっと教えてくれなかったですけど。ああ、まだ知らなかったのか。チラシ寿司屋だ。え、チラシ寿司屋。なんでまた。まあいいじゃないの。長く生きてるといろいろあるのよ。今のところ全然全くマジで流行ってないから、フォーシャインを見習って頑張るわ。ユキさんのお店が流行ってないなんて私許せません。私が毎日通いますよ。朝昼晩1日3食ちらし寿司にします。やっぱりそう言うと思った。いいからいいから、それより自分のお店頑張ってね。はい。じゃあお別れだ。元気でな。あ、どうした。どうせですから最後にあれやりません。あれ、はあ、あれか。いいですね。やりましょう。サエコさんも一緒にね。あれ、ああ、ユキさんの本に掲載されてた写真のあれですね。仕方ね、最後だしな。やろ。よし、じゃあ行きますよ。皆さんの今後のご多幸を祈って。ワン、ツー、スリー、フォーシャイン。
いつでも。お宝の予感。気に食わんな。久々に暴れてやばい。覚悟してよね。やるぞ。よく吠えるね。どこ見てんの。かかってこいよ。調子がいいぞ。私は相手してやる。これじゃ。仕留める。しつけの時間。行くぜ。叩き。もうギブアップ。愚か者。終わらせる。来いよ。どうしよっかな。やる気あるの。さっさと来い。覚悟できてる。見せてあげる。よく吠えるね。ダーンとかますよ。追撃する。よっしゃ。そりゃ来いよ。力の差を見せてやる。私の番。俺の番か。コンビプレイ。目立っちゃおうかな。調子がいいよ。合わせるぞ。出直してこい。もうギブアップ。出直してきな。格が上がったね。素直に喜んでおくか。よし。あいつ。シャーレニア。遊んであげる。やるか。仕留める。しつけの時間。死ぬな。どうしよっかな。もうギブアップ。やる。なんだよ。
見せてあげる。それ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 。行くぜ。寝てるわ。うん。うん。せえ。目立っちゃおうかな。はっ。おら。うん。私の番。おら。私の番。俺の番か。追撃する。なんだかますよ。あ。何相手にならねえな。いい感じ。よし、先に進もうか。ん？あそこに何かあるな。
てめえ見てっとイラつくんだよ。確認してよね。やるか。ふん。恥ずかしい。仕留める。しつけの時間。シーブラック。ふん。行くぜ。終わらせる。せい。勝負だ鬼。許さねえ。来やがれ。私の番。追撃する。せい。目立っちゃおうかな。どうした。なんだよ。さーて。うわ、私の番。コンビプレイ。あまり取れないで。ぶっ潰してやる。本気で行きたい。ほら、どうした。来い。やるか。もう楽に死ねると思うな。さっさと来い。俺の番か。行けろ。蹴りをつける。どうしよっかな。ここで決める。ダウンとかますよ。おさらくてやるよ。どっちだ。頼む。私の番。強力して。行くぜ。コンビプレイ。私の番。協力して。目立っちゃおうかな。合わせる。弱いね。いい感じ。よし。悪くない気分だぜ。あそこに有益なものがありそうだぞ。お宝の予感。ねえ、あれなんだろう。行ってみない。開けてみるか。開いた。やってやろうじゃ。遊んであげるよ。力の差を見せて。こいつを食らうといい。どうした。俺の番か。覚悟できてる。終わらせる。私の番。目立っちゃうね。調子がいいぞ、私。
行くぜ。追撃する。どうしよっかな。合わせるぞ。惜しかったね。惜しかった。こんなもんだ。さあ、先を急ぐぞ。おお。あそこに有益なものがありそうだぞ。開けてみるか。やったぜ。まあこんなもんだ。やるか。仕留める。しつけの時間。俺の番か。どうしよっかな。よく吠えるね。相手してやる。これどうした。容赦しない。くれ。狙っちゃおうかな。私も狙うか。さあて、力の差を見せて。協力しちゃう。無駄だ。上位勝負あったな。調子いいみたい。あそこに何かあるな。あいつ峠にだ。お前ここじゃ遊んであげる。大砲は立ち入り。走れ。ライバー走れ。ほら相手してやる。私の敵なよ。よく吠えるね。楽に死ねると思うな。
行くぜ。シャドウショーファン。いけるわ。私の番。目障りだ。楽しませてやね。もうギブアップ？容赦しない。ふっ、うん、目立っちゃおうかな。相手してやる。ファイフォーザジーベ。恥かいても知らないから。力の差を見せて。俺の番か。よう。どうしよっかな。ダウンとかますよ。さあ行く。どうした。ハイフォア。調子がいいぞ。私は合わせるぞ。行くぜ。追撃する。私の番。コンビプレイ。大丈夫。辛い。遊んでやる。目立っちゃおうかな。狙うか。力の差を見せて。俺の番か。私も狙うか。どうしよっかな。大丈夫。払え。さっさと。調子がいいぞ。私もう協力してる。ダウンとかますよ。関係だな。追撃する。プルトンさ。行くぜ。任せて。ハイフォーザジーベ。相手してやる。やる。狙うか。よく覚え。セイゴー。私の番。コンビプレイ。目立っちゃおうかな。遊んでさて。くらいなよ。どうも、プルトン様。俺の番か。私も狙うか。相手にならねえな。お宝の予感。我真不爽呢。やってやる。楽しませてもらうよ。要上啊。もうギブアップ。さあ、来いよ。さらさら死んじゃうよ。私の番。行くぜ。楽しみ。終わらせる。私の番。合わせるぜ。狙うか。ダウンとかますよ。合わせるぞ。いい子なの。来ないのか。力の差を見せて。狙うか。無駄だ。まだまだ。まだまだ強くなれそうだ。よし、さ、先に進むぞ。絶好調かも。
何見てんだ。チンピラフズ。後悔するなよ。やるか。脇が甘いな。しつけの時間。チンピラ。もうギブアップ。俺の番。かかってこいよ。かかってこいよ。私の番。どうした目立っちゃおうかな。怖いの。恥かいて知らない。これどうした。しのげるかな。やった。水回りだ。私の番。ほら。行くぜ。協力して。任せて。取れ。どうしよっかな。よく吠え。悪くない気分だぜ。あいつぶっ殺してやるよ。覚悟してよね。力の差を見せて。仕留める。しつけの時間。俺の番か。私も狙うか。どうしよっかな。遊んでいい。目立っちゃおうかな。なんだ。さっさと来い。相手してやる。調子がいいぞ。私は協力して。よし、バッチリ。行くぜ。コンビプレー。私の狙うか。なんとかますよ。合わせるぞ。力の差を見せる。やめろよ。俺の番か。サポートする。どうしよっかな。調子がいいぞ。任せて。合わせるぞ。目立っちゃおうかな。サポートする。これで元通りだ。お願いです。来てください。よく吠えるね。力の差を見せて。脇が甘いな。しつけの時間。よし、行くぜ。追撃する。よわ。勝負あったな。何でもできる。
お宝の予感。我现在很，别想活着回去。いつでも行けるよ。調子がいいぞ、私は。さて。脇が甘いな。しつけの時間。いや。俺の番。どうしようかな。遊んでやる。目立っちゃおうかな。追撃する。力の差を見せてやる。合わせる。行くぜ。東京まだ強くなれるとはな。ねえ、あれなんだろう。行ってみない？我真不爽呢。都给你捣乱。楽しませてもらうよ。私の番。俺のためだ。トーリア。私の番。で、目障りだ。ダウンとかますよ。さっさと来い。来ないのか。どうか見てんの。相手してやる。やっぱらせてやるよ。いいもんもらっちまった。しゃやった。恥かいて知らないか。力の差を見せて。どうしよっかな。追撃する。調子がいいぞ、私。やめてくれ。問題ねえ。手数がいるな。来ない。かかってきなよ。私の番。私も狙う。動けない。力の差を見せて。無駄だ。まあこんなもんだ。 あそこに有益的なものがありそうだぞ。あそこに何かあるな。まだまだやる。さあどんどん行くわよ。開けてみるか。開いた。まあこんなもんだ。安全なんじゃない？ちょっと休憩していこうか。
なんだと？ああ？始めよう。さて、どりゃ、私の番。仕留める。ヘイヘイ、どうした？俺の番か。逃げろ！どうしよっかな。見せてあげる。いっけー、目立っちゃおうかな。しのげるかな。恥かいても知らない。乗ってきた。早く止めねえぞ。調子がいいぞ、私は。脇が甘いな。そこだ。行くぜ。叩き。もうギブアップ？ヘイヘイ、どうした？終わらせる。グッガッグッオルベガッグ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 ッ。容赦しない。吸血になっちゃうよ。元気ないかも。どこ見てんの？カモンカモン。くらいなよ。できたぜよ。せよ。ありがとう。すまない。よっ。できてる。よく吠えるね。力の差を見せて。追撃する。はっ、ありがとう。早く止めねえと上がらないよ。やるのか。しのげるかな。へっ、へっ、へっ。調子がいいぞ、私は。かかってきなよ。仕留める。いや、ガッガッガッ。さてと、どれを。地球を引く。体が重い。カモンカモン。使え。感知した。テンション下がる。ヘイヘイ、どうした。どうした。よく吠えるね。これ使おう。すまない。ありがとう。力の差を見せてやる。肩をつけよう。よし、一発で決めるよ。当然だ。ヘイ。
血になっちゃうよ。元気ないかも。あれやっちゃう。やるか。とっておきの技。味わってもらう。行くぞ。気取りしねえな。カモンカモン。楽しませてやる。寝てろ。くれ。調子がいいぞ、私は。ヘイヘイ、どうした？脇が甘いな。調子出ないな。カモンカモン。お願い、キリュウさん。おう。声張っていくよ。いつでもいいぜ。みんな。よし、バッチリ。綺麗さっぱり。よっ。ガーンと邪魔しよう。狙うか。手加減はなしだ。殺せる。の差を見せてやる。ありがとう。格が上がったぜ。見とれないでよね。人生これ成長ってな。え？ああ。
何を選べばいいんだ。物は試しだ。何を選べばいいんだ。物は試しだ。お着替えタイム。俺に似合うのは…いろいろ試してみよう。私の好みとしては…さて、どれにしようかしら。第一印象が大事ね。何だって着こなしちゃうわよ。第一印象が大事ね。身なりは大事だからな。俺に似合うのどれだ。何を選べばいいんだ。物は試しだ。どれを着ようかな。俺に似合うのは…開けてみるか。やったぜ。いい感じだよ。